こんにちは。おっすおっす。スーパーロボット対戦30縛りプレイ、やっていきます。縛り内容はスーパーエキスパートプラス、改造、精神コマンド、パイロット養成に一部の縛りなどなど。詳細は概要欄を確認するか、#0の動画をご覧ください。ということで前回、地上に降りました。地上に降りたことで、行けなかったキーミッション、サイドミッションが多数解放されます。ここからは誰を先に仲間にしていくのかなど、ある程度自由に選択することができます。ちなみにここに DVD って書いてあるミッションは DLC、エクストラのキャラ追加系ミッションです。今回は一旦放置する奴らですね。なお後でやるなら先にやってもいいのではという意見がありましたが、先にやるとレベル低い状態で仲間になっちゃうので、やらないです。ということで今回向かうのは太平洋沖。ドライストレイガーのメインコンピューターから提示されたらしいですが、何もありません。一人でに動いていくドライストレイガー。勝手に動く兵器とか怖すぎて普通使い物にならない。ということで目が覚めたらそこは、女子の家でした。ありそうでまあまあないパターン。そんなわけで今回のシナリオ、回はめっちゃ長いです。1話分というより、2話分の内容詰め込んでるから仕方ないね。空回りっかさんからしたらこうなりますわ。いきなり倒れて目が覚めたら、記憶をなくしていたですからね。しかも寝てた時間は30分ぐらいです。改めて見ても不思議すぎる光景。平和な街に見えるけど周りには怪獣。でも誰も見えてない。そんでもって記憶喪失。立ち絵が豊富ですね立花さん。初登場シナリオがこれだけ会話に寄せられてるあたり、さすがに色々期待値高めな新規参戦作品です。知り合ってすぐの高校の同級生に、俺ってどんな人間って聞かれたらまあ困る。逆に普通って回答がよく出たもんだ。この一瞬のためだけにしっかり用意されたトンカワたちである。ちなみにスペシャルドッグは電光超人時代からの伝統ある食べ物です。
バルタン星人のモノマネも含めて踏襲されてます。とってもブラウン管です。30年前の特撮作品ですら、安売りパーツを買ったり、ゴミ捨て場から拾ったジャンクパーツで組み上げたものですからね。トンカワー。まさかいきなりこんなことになるなんて思わんやんね。どうやら機械銃とかの情報は入ってきているようです。割となんでってなるけど。そんなデジモンアドベンチャーじゃないんだから。昔のパソコンって人吸い込むの割とあるな。ということでシナリオスタート。グリッドマンです。まさか30年を経てグリッドマンと開校することになるとは思わなかった。電光超人リアルタイム視聴者です。よろしくお願いします。ということで普通にやれば負ける相手ではないらしいですが、全く勝てる気がしないので逃げます。ヒーローには逃げる勇気も必要です。ということで首のほころびを狙っていきましょう。ゲーム的にはここからグリッドビームが追加されます。とりあえず攻撃が当たらないので直感を使って殴っていきます。あの怪獣、首が弱いみたい。ありがとうリッカ。聞こえるリッカと内海の声が。いっけーグリッドマン。やばかったかも。はい、そんなわけで2400ぐらいしか効きません。まだプライマルファイターのグリッドマンなので、性能が低いです。そして一発で一気に持ってかれ、もう一発食らったら落とされます。はい、そんなわけで逃げます。やることはただ一つ。落とせる回数分の直感を使えるまで、逃げ回ります。毎ターン SP が5回復するので、一応4ターン逃げれば直感が1回使えます。なおこんな風に自分ターンで攻撃してしまうと、敵ターンの反撃を食らわざるを得ないので気をつけましょう。基本的には直感を使い、自分ターンは放置。敵ターンで反撃します。
ということで HP 的にあと一発。グールギラスはエースボーナス込み移動後射程が4までなので、最大距離を移動すればギリギリ攻撃されず逃げ切れます。俺は戦う。怪獣からみんなを守るために。ということでグールギラスを撃墜。爆発直前だけ首に切れ目が出るの細かくて好き。カブトコウジと愉快な仲間たち並みに安直な名前。団体名に固有の名前を付けたら空も暴れます。練馬市のあたりがポイント。区じゃないんですよね。なお練馬市のモデルは杉並区である。筒時代の駅舎は上井草駅にそっくりです。上井草駅にはガンダムの銅像があったりもします。昔よく言ってました。ということで翌日、なんか学校と街が元通りになってます。もうこの時点でこの街の異質さがよくわかる。実はしっかり出てきてるなミコとハッス。劇場版でハッスが髪に緑のメッシュを入れてるのエモ。ということで前回怪獣の犠牲になったトンカワとその他バレーボール部の部員ですが、存在ごといなくなってます。急にミステリー感出てきた。がっつり探り入れてきてます。そら学校で怪獣の話してたらな。まあキャンベル星人もウルガルもまあまあ力押しだわな。少なくとも主人公とちゃぶ台を囲むようなタイプの宇宙人ではない。ということでキャリバーさんのおかげで内海とリッカにも声と姿が届くようになりました。まさかこんないい声で喋るとは思わない。トンカワたちはいろいろねじ曲げられて中学時代に亡くなったことになってました。改変って怖いよね。そして内海たちにも外の怪獣が見えるようになりました。グリッドマンという外の存在と関わった結果ですね。コロニーから来た人類は宇宙人だという連合的な考えならあながち間違って。だとしてもアサギとイズルは地球人な気がしなくもないけども。全部教えろは割と無茶ありますよアサギさん。
アサギは真面目だな。文字に起こすとこの笑い方よ。いひひって笑うキャラがまともなわけもなく。アクセスフラッシュ。先生。なお狙いが雑すぎたので生きてる模様。デバダ弾のビームだったらともかく、グールギラスの火炎弾だったら範囲広そうですけどね。ということで再度シナリオスタート。こちらは最適化されたグリッドマン。HP などの基本性能、武器の攻撃力などが上がってます。そして敵はグールギラスが2体。ドライストレイガーは何のコマンドも使用できません。とりあえず正面から2体と戦って勝てるわけもないので、まずは距離を離します。このステージですが、時間経過で増援が来ないので、グリッドマンだけでグールギラス2体を撃墜する必要があります。2体と戦う一見スーパーエキスパートプラスじゃ無理ゲーな印象ですが、実はやり方次第で余裕。まずはミシェルのサポートを使い、射程後の位置に待機させます。そして反撃。ひらめきと必中を使いながら戦います。大丈夫だ、当たってない。怪獣はここで止める。敵の動きが止まった。いっけーグリッドマン。攻撃力が上がってるのが見てわかる。それでも4発以上は必要なので、逃げながら戦う必要があります。次は直感を使用し、下側のグールギラスが射程後の位置になるように移動。自分ターンでは攻撃せず、敵ターンで反撃し、ダメージを与えていきます。こうすることで下のグールギラスは移動をせず攻撃をしてくるため、距離を作ることができます。あとはさっきのタイマン同様、全力で逃げます。全力で逃げると下のグールギラスから攻撃されることはないので、上側のやつと疑似タイマンです。とにかくこのステージで大事なことは、2体同時に戦わないこと。1機ずつなら直感とサポートでやりくりすれば十分間に合います。ひとまずこれでグリッドマンの SP が切れますが、グールギラスの HP は残り半分。底力込みでもグリッドビームで落とせる範囲です。
そしてこのタイミングでちょうどメイビー主任のサポートが溜まっているので、必中を使い、グリッドビームで撃墜します。途中でクリティカルとか出てると格闘でも落とせるんですけどね。ここはひらめきがかかってないので、自分ターンで攻撃。これでまずは1機撃墜です。あとは最悪逃げ回って SP を回復させ続けて直感を使えば落とせます。今回は攻撃を食らっても生きてそうだったので、あえて反撃。グリッドマンの残り HP が57になりましたが、グールギラスもあと1発。次のターンになれば直感が使えるので、1回だけ全力で逃げます。こいつは距離が離れてるので、攻撃は届きません。サポートを頼む。おお、任せとけ。敵の動きを止まった。いっけグリッドマン。ということで無事にグールギラスを2体撃墜。なんか昔あったツメスパロボやってる感じ。だいぶ選択肢多めだけども。そして位置を移動してデバダダンが登場。ビームを吸収されてしまいます。一回見ただけで対策完璧すぎる。アクセスコードグリッドマンキャリバー。どこからこんなに出てきた？キャリバーさんだけこのイベントでの成果、武器使用時に合体セリフがないのちょっと気になる。この辺は最近スパロボ DD でグリッドキャリバーエンドが実装されたらしいので、そっちを見て楽しむことにします。電撃大残剣グリッドマンキャリバーはスパロボ30でも聞きたかった。ということで味方増援が来て再開です。グリッドキャリバーエンドは弾数4発の武装。グリッドマンの核アシストウェポンは弾数制の武装となってます。他のが追加されるのは後々。ということで敵はグールギラスがたくさんとデバダダンが1体。デバダダンはタイビームバリアを持っています。タイビームとか言ってるけど、射撃武装全部に反応します。まあグリッドビームがビーム属性じゃないしね。ということでイズルは目指してる本物のヒーローを目の当たりにしました。こんなの見たら感動がすごそう。ちなみにグールギラスは全部の武装が射撃属性。デバダダンは格闘のみが格闘属性となってます。なのでこのステージも基本はレッド5とローズ3を突撃。底力を発動させて、鉄壁にさせます。怪獣たちは HP が多いので、できることならイズルと玉木で削りたい。ちなみにこのステージから出撃枠数に限りが出てしまっているため、マーベットさんと純子さんには倉庫番をしていてもらっています。二人に今後の出番は来るのだろうか。イベント出撃以外だと出番なさそうだな。さて何体かはイズルと玉木に攻撃してきてくれていますが、普通に抜けてくるものもいるようです。正直あんまり後ろには来てほしくないところ。ダメージが怖い。初のスーパー系の敵相手となる今回のステージですが、意外と命中率が出ますね。夜長何もなし状態で命中率 42%。集中で 30% 持って、底力を発動させて盛れば 100% になりそうな気がする。戦艦横で式効果バリバリに発動してるけど、これならまだやれそうです。ちなみにこの怪獣たちは機体サイズが 1L。少し回避率は落ちるけど、その代わりに攻撃力がだいぶ高いです。
箇所には技術班の派遣を。真っ先にドライストレイガーを狙ってきたデバダ団ですが、これはデバダ団がグリッドマン狙いのため、グリッドマンは HP 限界すぎたので、今は戦艦の中です。冷静にグリッドマンの修理って何するんだ？ユータが体を休める？まあひとまずグリッドマンは今出撃させても SP もないから特にやることがないのでまだ待機。一旦は残りの機体でなんとかしていきたい。とりあえずまずは近くに来ているみたいですかね。さっきも言った通り怪獣は機体サイズが大きいので、攻撃力がその分高いです。できることならひらめき系を使ってしっかりと反撃を避けて攻撃をしたいところですが、何分そんなにひらめきを使える人がいないので、ある程度被弾を覚悟しながら攻撃していきます。被弾してもなんとかなりそうなのは、防御シールド持ちのアッシュ活気。あとは底力レベルがそれなりに高いよなあたりでしょうか。まあヨナに関しては敵ターンのことを考えると援護防御必須ですが、とりあえず一撃では落とされないことは確認。正直底力が発動できず一撃で落ちるのが一番きついから。V ダッシュあたりは HP があまり多くないので、普通にワンパンされる可能性あるんですよね。この辺地味にナラティブガンダムの優秀なところ。パイロット込みで機体特性がリアル系というよりスーパー系よりなんですよね。まあおかげさまでこの縛りだと割と出番があるんですが、下手なニュータイプ技能より底力の方がよっぽど強いです。さてライノスが瀕死ギリギリですが、ライノスも防御シールド持ちなのでなんとかなるでしょう。なんなら底力レベルも上げてあるので、ローズ3と同じぐらいには硬いと思う。そしてウッソくん。絶妙に微妙な命中率と攻撃力をしつつ、火炎弾連射だとワンパンされるので、オーバーハングキャノンなどが撃ちにくい。分析を使ってみたものの、結局射程1から落とすことはできず。ウッソの撃墜数は稼げるところで稼いでおきたいのでね。落とす目的で使った分析でしたが、よだめを削ることで V ダッシュワンパンを避けれました。まあ結果オーライ。一応命中率を上げるため、ドライストレイガーとパープル2に隣接させておきます。襲ってくるのなら機械だろうと生き物だろうとオーバーハングキャノンを撃ちます。なんとか命中。無事に撃墜です。ウッソは直感を覚えるのが10レベなので、それまでは苦労しそうです。マニュアル EXP 入手後の優先順位はそこそこ高め。さてとりあえず目の前のグールギラスは落とせたので、もう片方のやつ。とりあえず玉木で削ろうと思ったけど、見事に外しました。いずるも玉木も 80% ぐらいの絶妙な命中率やめてくれ。尻拭いはヨナで実行。代わりにヨナが被弾してギリギリですが、まあ底力発動したし OK。隣にはドライストレイガー、ライノスがいるので、合計3回は援護防御できるし、大丈夫でしょう。あとはイズルの中途半端な命中率を補うために直感を使っておいたので、なるべく多くイズルに行ってほしい、って思ったけど全然いかないですね。むしろランディ先輩集中攻撃されています。でもどうやら底力と防御シールドのおかげで反撃してもノーダメらしいので、ここはガンガン反撃していきます。2回援護攻撃援護防御できて武装も優秀。必中も持ってて、底力レベルも高い。本当にこの人パイロット単体の性能としてはクソ優秀だな。機体がパイロットに追いついてない感はさすがにあるけども、ドーベルマンフォーメーション自体は強いんですけど、さすがに火力不足。でもおかげでイズルが狙われなかった分、全部攻撃受け持ってくれました。さすがランディ先輩。仲間は落とさせない。
シュラク隊の意地にかけて最後までやる。後手に回ったとしても敵機補足パターン入力。逃がさない。軽快に動くデバダ弾に違和感。もっとこう、直立不動で避けて欲しかった。さてみんなイズルを無視してしまったので、結果的に周囲に敵が集まってしまいました。今ターンは多めに敵を落としに行きたいので、広域戦術警戒を使用し、前期に分析をかけます。ランディ先輩とイズルのおかげで HP がある程度削れているグールギラスが多いので、まずはその辺を狙いつつ、数を減らしていきます。ここでも大事になるのは削り役。反撃食らっても大丈夫な機体だけです。基本的には防御シールド持ち&底力が発動してるイズル、玉木、ランディ先輩。射程外攻撃しやすいするが、直感持ちのエッジと三つ葉あたりです。ヨナは底力込みで当てられるようにはなったけど、食らうと落ちるので削りには向いてないです。とどめを刺す分にはいいんですけどね。ウルトラシリーズなら怪獣に弱点とかあるのにな。は？何の話？行くぞ。グリッドスラッシュ。ウルトラシリーズならとか言ってたら、まさか本当にウルトラマンが出るとか誰が思ったよ。まあ DLC だし、ウルトラマンの方ですけどね。やっぱり勇者シリーズの時しかり、最初の影響って大事なんだなって。とりあえずダイナゼノンを参戦させて、ついでにグリッドマンユニバースまでやってくれ。さて今出撃している機体12機のうち、実に7機もが HP マッカという。全員が底力で耐えてるからそのまま、かと思ったらコニーいたわ危ね。援護防御は便利ですが、さすがにガンブラスターだと神走行が過ぎるね。素直にランディ先輩に役割譲るのが無難でしょうかねこれは。さてさっきからずっとその微妙な命中率に悩まされてます。これならおとなしく一発火炎弾あたりをもらって底力発動させた方が良かったかもしれん。中途半端な命中率されるから、行くべきか行かないべきかで無駄に悩まされてる感ある。ひとまず無事に被弾せずに落とせたので、この苦悩は次ターンも続きます。早くウッソ直感覚えてくれ。ということでようやく少し数が減ってきたかな？残りのグールギラスは6体。最初12体いたから、ようやく半分ってところ。HP がすでに削れている個体もいるので、そんなに時間はかからなさそうか。アサギとスルガだけ HP が減っても火炎弾連射で貫通されるなって思ってたけど、そういえばこの2人底力レベル上げてなかったわ。出番がどのくらいあるのかわからなかったのと、この先仲間になるキャラが多いのでポイントを取っておいた結果です。まあでも強制出撃も多いし、上げといても損はないか。一応グールギラスの攻撃でも火炎弾ぐらいなら防げるらしい。命中率もなんだかんだあるし、器用貧乏も伊達じゃない。ブルー1は武装が追加されたらもう少し扱いやすくなりますが、そもそもそこまでに出撃枠がすでにないことが多いのが悲しい。あまりにもこの地上でのサイドミッションで手に入る機体たちが魅力的すぎてな。せめてもうちょっと早く合体攻撃とか来てたら、変わらないか。最近の合体攻撃は全員出撃させなくても撃てますからね。最大攻撃力のためには全機出撃ですが、6機出撃は無理です。ダメだ弱気になるな俺。止めなきゃこの怪獣は俺が。今だグリッドマン。いっけー。
対ビームバリアぶち破ってるっていう。あくまで3000以下の射撃攻撃を無効化するだけなので、それ以上の攻撃力を出してしまえば何の問題もありません。というか対ビームバリア、アッシュの防御シールドの単純上位互換やんね。2000と3000の差はさりげなく大きそうです。というかさっきのコリグールギラスは6体ですとか言ったけど、なんか普通に7体いたわ。どうもビルの影に隠れてた模様。やっぱり立体マップの時はミニマップも一緒に欲しいですね。個人的には首だけのアイコン型よりもこういう立体マップで全身が映る方が好きなので、この形は続けて欲しいけど、それはそうとしてミニマップは欲しい。細かい位置とか間違えやすいしね。さて今度こそ残り6体。右奥の1体以外は HP が削れているので、ある程度落としやすくはなってます。このステージはボス機体がいないので、エッジの魂の向け先に悩んでます。デバダ弾は諸事情からグリッドマンで撃墜するとして、残りは適当に HP が残ってるやつに撃つのがいいかな。まあ正直それ以上に今ターンはヨナとウッソが SP 不足で集中が使えなかったので、HP が減った雑魚処理どうしようかなって悩んでるんですけどね。撃墜数、レベルなどなどから考えると優先したいのはやはりウッソ。他に今いるメンバーで今後も出番がありそうなのは、エッジ、ミツバ、イズル、タマキ、ヨナ、そしてグリッドマンぐらい。って考えると、エッジが魂使うの次ターンでよかったなって思わなくもない。まあ使っちゃったものは仕方ないので、少し HP が削れてるやつを撃墜しておきましょうか。エッジの撃墜数も上げておきたいですしね。イベントやエースボーナス的にも。ということでこれでグールギラスは残り4体。うち2体は瀕死状態なので、すぐに落とせます。スーパー系の機体相手はある程度しっかりと攻撃を当てることはできそうだけど、とにかく火力の高さをどうするかが今後の課題になりそうです。今回のステージはどいつもこいつも射撃武装だったからなんとかなったけど、装甲とか HP を改造して対応するのが無難なんでしょうが、本当に改造資金が高くて手が出しづらいので、装甲アップ系強化パーツをもっとくださいお願いします。雑にチョバムアーマーとかハイブリッドアーマーとか落としまくってた時代はどこに行った？怪獣と戦うことも軍の任務ならば、ミサイルはこれだ。インコム行け。そこだ。やっぱりナラティブガンダム火力はちゃんと出るな。さすがにこの縛りだともろもろ A 装備より B 装備の方が強そう。というか早く脱いで C 装備になってください本当に。ナラティブガンダムは我慢期間が長すぎる。だからすぐ機体乗り換えさせられるんだぞ。なお全体的にモビルスーツが強くない。この縛りだと攻撃食らうと落とされる可能性がどうしても高いので、援護防御キャラを隣に置いといて射程外から殴るが基本になるだろうか。それ思うとナラティブガンダムってやっぱり微妙。射程短いし。ナラティブガンダムに明日はあるのか。多分ない。ということで敵も残り少し。自分出撃後はそんなに長くないステージなんですが、とにかく会話パートとグリッドマン短期戦闘が長いので、必然的に長尺のステージになるっていうね。まあでもそのぐらいやらないとグリッドマンは舞台に加入させにくいよね。結局やってることビッグ王なので、それなりに無理やりな理由が必要になります。しかしグリッドマンが参戦したとなると、もしまたスパロボが据え置きで発売したら、一体次は意外性枠で何を持ってくるんでしょうね。もうそろそろ何が来ても驚かなくはなってる。ということで残りの敵はデバダ弾1機。あれはグリッドマンで落とすので、適当に HP を削っておきます。直感も使えて HP も削り終えましたが、あと2ターン待てばリアンが応援を使えることが分かったので、2ターンほど待ちます。どうせデバダ弾はグリッドマンを狙ってきますからね。
ということで2ターン経過し、応援が使えるようになったので、応援直感を使用し、デバダ弾をぶった切りに行きます。ビームが通じないなら接近戦で戦うんだ。やってみるよ内海。キャリバーさん、出番です。行ってくる。アクセスコードグリッドマンキャリバー。俺を使えグリッドマン。グリッドキャリバーエンド。なぜ電撃大残剣グリッドマンキャリバーを戦闘アニメでやらなかったのか。なんならキャリバーだけなので、謎である。ということで他の人たちもそのうち来ます。本的にはグリッドマンの撃墜数が増えていけば、ミッションが追加されます。そのうちプレイすることになるでしょう。なんでここの場所知ってたんだ？さっきアサギたちに聞かれた時に場所も教えてたってことなんでしょうかね。ということで三葉館長の無茶要求。いきなり民間人に参加要請せんでもろて。まあそんなことできませんよね普通。そしてここにもできることを精一杯にやられた人間が一人。タイミングが完璧でしたね。そんなに間違った説明でもないのがこれまた。三葉館長はウルトラシリーズを知らないらしいです。そういうこと。立花と茜は近くに住んでます。昔は一緒に学校に行ってたりもしてたらしいです。はい、そういうこと。楽園を守るためには楽園を飛び出して敵を倒すしかないっていう理論ね。そしてどうやら戻ってこれたらしいです。入り方も謎だけど、出方に関しては一切触れてないのが。嘘をつくときは本当のことを織り交ぜるのがコツというやつですか。ジャンクに突然グリッドマンが入ったのはマジだしな。そしてこの世界は異世界に通じる穴が発生しているらしく、異世界人が来てしまっているらしいです。
そらまあ受け入れられるわ。こうしてドライストレイガーの一角に突然旧世代パソコンが配置されましたとさ。背景がまんまジャンクショップのままですけどね。玉木、お前それは色々な人に喧嘩を売るぞ。なんなら大人になってからこういうのを楽しむようになるものだと思ってる。ということで内海&立花がサポートとして加入。なお効果は友情&応援だったり、EX アクションに関わるものなので、縛り的にどちらも使用不可。つまり見事なまでにいるだけ。応援とか普通に使いたかったから泣いた。ということで今回はここまで。チャンネル登録や動画の高評価、Twitter のフォローなんかしていただけると泣いて喜びます。それでは、ご視聴ありがとうございました。君はユータではない。だが私の声が届いたのか。私はハイパーエージェントグリッドマン。私の声が聞こえたのなら君は自分の使命が分かっているはずだ。スーパーロボット大戦の世界を救うという私と同じ使命が、それを私と共に果たすため必ず戻ってきてくれ。これは私との約束だ。